電波悪い。宿電今来てないよ。宿電来てないよ。大丈夫って。いや、まあ大丈夫かどうかはちょっとこれからですね。まあ内容に関してましてはちょっともうちょっと経ったら話しますけど、まあちょっとまあそ、まあ相談っちゃ相談ですね今日は。まあでもちょっとこれから進めていく感じで、うん、感じですね。から進めていく。加害者ではないですね。被害者っちゃ被害者です。あー、どんちき、ありがとうございます。今言わなかったら気になりすぎる絶縁。いや別に言っていい内容なんで言ってもいいんですけど、あー、ありがとうございます。ちょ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 、大丈夫。まあちょっと事務所とか言えないけどね、もちろんどこでやってるというかね。あ、ありがとう、徳平さんありがとうございます。クッキーありがとうございます。クッキーはちょっとクルちゃんに昨日負けて、あの、剃ってしまいました。クルちゃんに負けて、いや、ちょっと今リスナーさんといるから。言わないの？え？聞きたい？いやどうだろうな、言っていいのかな、迷うな。ちょっとでもやめとこうかな、言うのは。言わないタイトルする。あー、どんちき、ありがとうございます。ちょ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 、大ちゃん大丈夫？絶縁にある。誰とは言っちゃいけない。
言わなくていいよ。タイトル変えるか。タイトル変えるか。ちょっとタイトル変えようかな。いや、言いたいことも言えない、こんな世の中じゃ。言いたいけど、ちょっと。釣りじゃないよ。本当に言ったよ。釣りじゃない。釣りではない。まあでもちょっとね、ちょっと。お願いします。タイトル変えよう。だって言っていいのか分かんないじゃん。言っていいのか分かんないじゃん。うわ、やばい、300人も来ちゃった。なんでだよ。ちょっと今の忘れてほしい。今の話は忘れてほしい。何もなかった。何もなかった。何もしてない。今の話は何もなかった。俺はただ鍋を食ってるだけだ今、うん、なんで300人も見てんの。鍋食ってるだけだよ今。いや、言ってないっすよ。話すとは話どうしようかなと考えたけども、まあちょっとね、リスラーさんにちょっと、まあ、アドバイスを受けてちょっと行ってきました。すいません。はい。あ、これビール。ビールで、はい、お一つでよろしいですか。はい、はい、ありがとうございます。悪質だよ。ありがとうございます。いや、悪質ってだってしょうがないじゃ言えないんだから。言えないんだから。どういうこと？浮気より悪質かもしれない。失礼いたします。生ビールでございます。合わせ入れます。
今日は作業室もよろしいですか。はい、頂戴します。頂戴します。いや、言いたいよ、言いたいけどちょっと言えないんだ。言いたら言えよ。なんせ俺ってアンチが多いからさ、アンチの人が多いからね、あんま言うとさ。どんだけ集まって、いや、なんでよ、そんな、いいよ、ね、弁護士、そうですね、弁護士事務所に行ってきました。とりあえず、ちょっと行って、まあ、ちょっとこれから進めていく感じですね。今日はちょっと相談で行って、まあ、これから進めている感じで。勘弁してください。あ、ありがとう、どんちき。何勘弁してくださいって。ちょ、大ちゃん大満足。閲覧繊維言ったらちょっと俺も言っちゃうかもしれない、口が滑って。閲覧繊維言ったら俺も口が滑って言っちゃうかもしれない、うん、閲覧繊維だったら俺も口が滑って言うよ。いや、言っちゃうかもしれない、もしかしたら。閲覧せんね。いや、閲覧せんで、いや、俺もちょっと言いたくないから、閲覧せんで言うよ。今後の人生に関わることかもしれないから、うん、閲覧せんで言う。今後の人生に関わることが、ことかもしれないから。タイトル1000で重大発表。あ、閲覧せんで重大発表。1000人いたら俺も口滑っちゃうかもしれないよ。減ってる。いや、復縁とかそんなことじゃないです。まあ、ちょっと今日のことですね。今日ちょっとリスナーさんと一緒にちょっと弁護士事務所に行ってきました。まあ、ちょっとリスナーさんの、ちょっとアドバイスを受けてちょっと、弁護士事務所に行ってきました。そう、ちょっと俺口うまく言えないから、ちょっとリスナーさんがちょっと一緒に付き添いで。失礼します、ウーロン茶でございます。1000いくかな。あと650人で1000人いかない。いや、いかないでいいよ、言いたくないもん。言ったらねえ、台無しかもしれないじゃん。言ったらもう知りませんって言われるかもしれない。あなた言いましたよねっつって、あなた言いましたよね、もう知りませんって言われるかもしれないじゃん、今日の人に。
でも俺は口が軽い男だから言っちゃうかもしれない口が軽いからに無理だよ。行かないかな。いや千人いや折れられない。そこは俺の人生に関わることだから折れられない。千人で言うよ親子で。いやちょっとそれはちょっとダメだね。ドンチキちょ大満足。合計1000人じゃないよ。累計じゃないよ。閲覧だよ。よりもどうした？いや、スケロクションのことじゃないよ。今日のことだよ。今日の弁護士のことだよ。まあ、弁護士事務所のことだよ。さっき今言わないと絶縁しますって言う人いたけど、まあ、その人は仲いいから、ね、相談するかもしれない。このことは いや、スケロクシャの件はまだ終わってないです。それも問題ですけど、今日も本当にもう普通に前から決まってた予定だから、今日は予約してたから弁護士の、うん、今日はねちょっともうあらかじめ決まってたあれで、もう、でも聞いて、まあ、相談してたんだけど、結構まあいい線、まあいい感じで進めてくれる感じだね、うん、それはちょっと期待してる。いい感じに進めてくれる感じだね、うん、ちょっと長いけども、多分戦いは長いけども、お金費用はちょっとトップ、今ちょっとトップシークレットです。ちょっと今言えないです。ちょっと トップシークレットです。お前費用はどうしたんだって言われたら、ちょっと トップシークレットです。今いや何も言ってない、何も言ってない。いや嘘じゃないよ、本当に言ったよ。本当に言ったよ。こちら締めのリゾットでございます。よろしければお作りしましょうか。ありがとうございます。お待ちください。あと600人、あと600人で言うわ、あ、言うわってか、ちょっと口が滑る。借金が増えるだけだろう。まあでもさ、やることをやらないといけないからさ、やっぱりやれることをやらないといけないから。
やれることをやれるならやった方がいいと思うし、うん、こんにちは、いちごさん。赤からうまいですよ。500です。いやちょっと1000じゃないと食べ終わってない。締めの、ちょっとリゾットです。釣りタイトル、ね、いやもちろん弁護士事務所の名前とかは絶対言えないよ。どことかね。食い物リゾットだ。リゾット。はい、お一つでよろしい。はい、お待ちします。大した話じゃない。いや俺にとってはかなりでちょっとまあ重要なことですよね。あ、ドンチキ、あれお金ありません。本名バレるんですか、怖いです。何言ってんの。何を言ってんの。大ちゃん大満足。何を言ってんの徳明さん。どうしたの。なんでそんなに怖がってんの。ドンチキ、なんでそんな怖がってんの。本当に どうしたの。なんで徳明さん怖がってんの。怖がることないよ、何も。なんでみんな謝るの。意味がどういうこと。なんでみんな謝るの。なんでみんな謝るの。いきなり。なんでみんな謝るの。競馬で15万すごいね。なんかわからない気がする。謝ることないでしょ。なんでそんな謝るんだ。俺に悪いことでもしたのか、そんな謝るって。なんか身に覚えでもあるのか、そんなみんな謝るって。全員なんで謝るんだ。俺が訴える。なんだよ、意味がわからない。なんで謝るんだ。ごめんなさい、許してください。身に覚えしかありません。これリゾット赤からのチーズリゾットいただきます。今から書き込んできても間に合いますか。何言ってんの、聞こえました。こう見ても一番不安地で一番見てるのは全員つくね。許してください。今度から忘れずにアイテム、無料アイテムを投げます。何を言ってる。別らせい行かないから、もう今日だけだよ、話すの。あ、KP ありがとうございます。いや、ちょっと飲み放題なんで、ちょっと確かに飲まないと、あれですよ。飲まないと。
一回、雑談の書き込み一回しました。許してください。気になります。いや、ちょっと言いたいですけど、1000あと600いったら、いや言っちゃいけないんだけど、ちょっと口滑っちゃうかもしれないな。酒飲んでるし、酒飲んでるからペロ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 話しちゃうかもしれないな。全部細かく話しちゃうかもしれない、酒飲んでるから。もう台無しだ、全部今日のこと全部言っちゃったら台無しだ。風船ありがとうございます。これに…いや、なちょっと謝らなくていいから、別に何を言ってるのかわからない。勇気満々。法廷で会うんですか。クッキーありがとう。何を言ってんの、徳川さん。1000人無理ある、無理ある数字を、無理かもしれない数字を言ってるんだよ。だって言いたくないから。それそうでしょ。セリと花見でございます。こちらでよろしいですか。200人とか300人だったらすぐ行っちゃうじゃん。はい、失礼します。すいません。あ、ビール。あ、かしこまりました。今までナイスをしたことありませんでした。すいません。金払い飲むな。いや、ちょっとごちそうになってます。リスナーさん。あ、すいません。毎日ファンタスティックを投げるということでお許しいただけますというか。妊娠したの？俺のそういうのじゃない。だから何回も言うけど、今日の弁護士事務所に行った内容を話そうかな。1000人行ったら、雑談6位に上がってる。あ、すいません、ありがとうございます。いや、自分のことだよ。いや、自分の身内のことじゃないってこと。その明日結婚しますとかね、そういうことじゃないと。飲み放題ですよ。いや、1000人行ったら言うよ。多分。はい、ご予約2名様、13卓へお案内です。1000人行ったら。お願いします。
ことですよ、俺のこと。減ってる、減ってるやん、減ってる。俺のことです、俺自身のこと。自分自身のこと、そう、俺のことです、俺のことです、俺のこと。いや、そりゃそうでしょ、俺のことじゃなかったら行かないだろう。はい、すいません。本尿バレ怖いです、許してください。何を言ってるの、クッキーありがとうございます。何を特命さんはビビってるの、どういうこと。 KP ありがとうございます。マッキンさん、安定に飲んでくれ。500人で45人で。減ってる、いいよ、言いたくないから。お願いします。はい、いらっしゃいませ。はい、お願いします。せせり、せせり、おいしい。弁護士もそうだ、ね、リスナーさんについていってもらって、はい、お願いします。はい、すいません。で、まあ今日はちょっと相談になったんだけど、今後進めていくっていうことで、まあちょっと、まあ、契約した、契約っていうか名前を書いた。まあちょっと時間はかかると思いますけども、ちょっとお金のことはちょっと今言えないですね。いや、そういうのに詳しいリスナーさん、初めて、まあ、会うのは初めてなんだけど、そういうのに詳しいリスナーさん。いや、ちょっとまあ弁護士業に関してはちょっとトップシークレットです。お前金ないのに なんでっていうことを言われると、ちょっとそこはノーコメントというか、ちょっとどうすんだよって言われたら、ちょっとあの、失礼します。はい、お願いします。ノーコメント、いや俺が出したかもしれないよ。あ、出すかもしれないよ。あ、俺が出すかもしれないよっていうか、俺が出すかもしれないよ。あ、出すかもしれないよって言ったらあれだけど、あの違うよ、あのなんという、ちょっとこれはやっぱりノーコメントです、ノーコメント。ちょっと費用に関してはノーコメント、費用に関しては何も言いません。全部言えよって。だから1000人いったら口が滑るかもしれない。いや、架空じゃないですよ、本当に やってますよ。今やりましたよ。見せれないですけど書類もあります。はい、お願いします。はい、それやります。
ょっと見せれないんですけど、これ大事なくちゃくちゃやんけ。なくさないよ。頑張ります。頑張ります。俺に関わることなんでね。頑張ります。わ、これ結構辛い。赤辛いより辛いかも。なんか辛いね。ハトとね、これだけしか食えない。いただきます。何言ってんの、徳明さん。訴えられて。そう、今リスナーさん、今日あのだから弁護士事務所に一緒に行ってくれたリスナーさんと今ちょっと食事というか。リスナーいるよ。俺一人でこんな豪勢な食事できるわけねえだろなあ。俺一人でこんなビール次から次へと飲むと思うか。いや違う、飲み放題、あの飲み放題よこれは。だからどんどん頼まないと逆にあれだから。もう5杯、5杯ぐらい飲んでる。いやでもリスナーさんのおかげで今日行けたから、うん、俺一人じゃやっぱ分かんないから、リスナーさんのおかげでできたから。既得な、いや俺のことを思ってあれなんだよ、言ってくれ。減ってる。なんでそんな展開になったんだって。いや結構ね、まあ、だいぶ前からちょっと考えてはいたんだけど、でちょっとリスナーさんが、あこれあれだよっつって、うん、で今回、あじゃあはいっつって、ちょっとやってみます。1000人まで引っ張るってことは相当重要な重大な発表なの。そりゃそうだよ、ハードル上がるから。1000人は1000人ハードル上がるから。いや、つまんないのはしょうがないよ。
もう飽きられる。いや、いいですよ、僕。いいですよ、もう。あんま言いたくないね、俺も。いや、俺最初から言うつもりで言ったんじゃないんだよ。行ってきたって言ったけど、言いますなんて言ってないじゃん、俺。行ってきたっていう報告は言ったけど。お前、ありがとうございます。ヒントを少し頼むよ。いやちょっとこれ言ったら、いやヒントを言っちゃったら分かっちゃうんでね。まあヒントは、ありがとうございます。まあ俺がなんだろうな、俺がまあ安心するというか解放されるかな。あーよかったって。いや、なんだか言ってないし。まあでも相手方は困る話かな。え？やばい。やばいわ。え？やばい。やばいやばいやばい。というか、ああそう来たかみたいな、相手が分かりました。あそう来たか。そうしてくるんだ。相手から来た。相手方から来たら、そう来るんだ。みたいな。あやってくんじゃん。おーみたいな。そういうことですね。だからなんだろう、ヒントを言うと、もうちょっとこれ以上は言えない。ヒントを言うと、視聴者関係する、視聴者って、え、どういうこと。はい、やべ、あ、ふわっち視聴者。どうですかね、それは。ちょっとアンチも呼ぶって言ってたじゃないですか。いや、アンチも呼ぶって言うけども、まあそれと、まあ今の話ではあれだ、違うけども、まあ、アンチはいてもいいけども、やりすぎてるアンチは
まあ、場合によるからね。ゼロワンに持ってかれてる。いや違う、それは今のことの質問で言っただけよ。この件かわからない。今の質問に対して言っただけだ。今の質問に対しての話を言っただけ。今の質問で言っただけ。まあアンチも俺は別にいいけども、まあね、そうそう、はい、すいません、いいな、ね、いや俺もこんな、いやちょっと軽く言っちゃったんだけど、こんなにみんな気になると思わなかったよ。ちょっと軽くタイトルにちょっと一周しちゃったんだけど、こんなに気になると。あ、すいません。あ、ビ、ハイボール。ゼロワンさんはだって、いいじゃん。すごいじゃん。みんな雑談、いや雑談たぬきでは言わないから、俺が言うから。どれだけ待っても500人さえ来ないので、言いたかったな、くそ、今にも言いたかったのに言えないよ、くそ、あと600人だったのに、言いたいのに言えないよ、言いたかったのに。言いたかったの言えないよ。アイテム半端ない。ここは赤から。スマゼロパソコン全員で見てる。あ、嬉しいね。あ、1000人は俺は行かないと思って書いたんだよ。だって言いたくないから。言ってたら 焦ってたよ。言ってたら焦ってた。ありがとう、ジョコ。あ、クッキー。一緒にいるリスナーさんつまらんそうだよ。いや、つまらんそうというか、しゃべしゃ、あの、あれだから黙ってるだけです。お前は絶対話す。いや、話したらちょっと、いやー不利だからね。あ、不利っていうか、ちょっとあんまり良くないと思うから。でもちょっと1000人いったら俺も配信者だから、1000人いったら俺もちょっと配信者だから、ちょっと口が滑ろうかなと思ったんだけど、
そうだな、目標は高くしよう。そうしよう。確かに超えないといけないかもね、うん、閲覧2000人で重大発表。上を超えないといけないかも、上を、うん、そういうのせこい。お金もうありません。ゼロさん、ゼロアンさんを、ゼロアンさんを超えたらいいよ。ゼロアンさんを超えたら、じゃあ、こうしよう。こうしよう。これも上がりやすい。超えたら気になる。増えるところは300切った。ランちゃん怒られる。あ、タイトル怒られる。ゼロワンさんに。やっぱじゃあ戻そう。体感で8時半での怒られる。怒られる。やっぱゼロワンさんに盾ついたら、やっぱこの世界生きていけないから。ゼロワンさんに、ゼロワンさんに盾ついたらこの世界生きていけないからさ。それはビビるよ。ゼロワンさんに盾ついたらこの世界生きていけないから。お客様たちです。ありがとうございます。お客様たちです。ありがとうございます。いや、ゼロワンさんはやっぱ今。神だからさ。ゼロワンさんに盾ついたらこの世界で生きていけない。TikTok の成功者に盾ついたら。法廷をちょ、クッキーありがとう。何法廷で生きてる。落ち着きましたね。いいじゃん別に、そんな。いや、リスナーさん、今日あの一緒に行ったリスナーさんと、
自分はもう違う世界になってしまった。もちろんリスナーさんに無断で配信してないですよ。配信しますねっつって、あのリスナーさんも気使って配信すばっつって言ってくれたからしてるわけだよ。え、ゼロワンに一瞬だけ会場の配信のぞ、いやそれはちょっとチートだよ。それダメだよ。それはチートだからダメだよ。はい、いらっしゃいませ。無言っていうか、あのあれなの。ハト迷惑だからやめよう。ハトは迷惑。ゼロワンさんに迷惑かけた、迷惑かけたらやめない。ゼロワンさんに迷惑かけたら、配信で戦えてる。え、東京行ったら何、レブさん会ってくれるの？飲みすぎやねって。いや飲み放題だから飲まないと失礼だろ。ちまちま、焼肉食べたい。焼肉くらいならって、焼肉って相当いいレベルだけどね。焼肉くらいならって、焼肉って相当いいけどね。上の中では焼肉って相当いいな。はい、いらっしゃいませ。むしろ焼肉以上のものってなんだ。俺の中で結構焼肉は最高上位ぐらいのいいものよ。あ、寿司か。いや何でもいいよ、肉は別に。スタミナ太郎でも嬉しい俺。スタミナ太郎で。スタミナ太郎バカにすんなよ、うまいぞ。スタミナ太郎うまいぞ。加工肉、あのスタミナ太郎の俺、あのなんか平べったい肉が好きなんだよ。あの平べったい加工肉みたいな、あれ好きなんだよ。うまいじゃん、あれ。あれうまくない？あれはあれでうまいよな。あの平べったい加工肉、あれはあれでうまい、うまいな。業務スーパーで売ってるけど、あれ業務スーパーで。そろそろその前見た弁護士なって言ったから、いや女性の弁護士っていうか女性の人だったけど、特に俺の顔見ては何も言わなかった。あ、最初女性だったけど後から男の人かな。そうですね。どこね、ちょっと今どこいるかは言えません。だってバレたでしょ、弁護士事務所。リスナーさんおかげだよ。俺一人じゃ無理だよ。俺一人じゃ行ってないね、正直言って。俺一人じゃ行ってない、行ってないというか分かんないか。ヒントお願い。だからヒント言ったじゃん。
まあでもいやだからヒントは相手側からしたらああそう来るかって思うことかな。ああなええー、みたいなそういうことかな。そう来るかみたいな。相手は何だか分かん、あの誰かとか言わないですけど、何かとかね。いや、おごりたい気持ちはいっぱいなんですけども、ちょっと。すいません、金が下ろしてないんで、あのすいませんないです。ないです。明日は言ってない。まだもう今ちょっとやめて、あのスケロクちゃんの話も考えたらもう頭痛くなっちゃうわ。スケロクちゃんにもまだ解決してないんだよ。スケロクちゃんのこともまだあれなんだよ。解決してないんだよ。あ、すいません。はい、ハイボールハイボールですね。はい、追加ドリンクいただきました。どうぞ。追加ドリンク飲み放題だよこれ。いや、今日7杯ぐらい飲むの。これ飲み放題。はい、ありがとうございます。いやー、ちょっとハイボール最近飲めるようになった。ハイボールはよーハイボール。この酔い方はやばい、ね。ゼロワンさん、ゼロワンさんすげえな。そう、ゼロワンさんすごいでしょ。ゼロワンさん。もうすぐ終わりかな。もうすぐ終わりかな。90分だから。あと10分ぐらいかな。あと10分ぐらい。失礼いたします。ハイボールでございます。はい、恐れ入ります。はい、お願いします。今日もお酒してよろしいですか。はい、失礼します。失礼いたします。今日はリスナーさん帰ってこない。トイレ行って。スケロクちゃん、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 スケロクちゃんが恋しくなってきたよ。スケロクちゃん仲直りしたい。スケロクちゃんリンクお願いします。スケロクちゃん仲直りしてほしい。恋しいよ。全然昨日もうずっと、昨日っていうかずっとあれだよ、喧嘩してるもん。喧嘩っていうか俺怒ってないけど、スケロクちゃんもう俺はスケロクちゃんがいないと生きていけないよ。スケロクちゃん
浮気はしてしないよ。他の女の子なんて眼中にないよ。他の女の子は眼中にない。しておくしゃん。いや浮気したって認めたじゃんって。それはスキロクちゃんからして浮気って思うなら認めたんだよ。すいません、お鍋お下げして大丈夫ですか、はい、ありがとうございます。飲み放題が終わったら帰るよ。かなり頑張、かなり飲んでる。失礼いたします。ラストオーダーのお時間となりましたが、最後にご注文いかがですか。あ、飲み放題です。全てラストオーダーとこれ、あれいいですか、もう一杯ハイボール。あ、ハイボールじゃ、もう一杯あ、やっぱビールにしてください。最後よーし、お疲れ様でした。ビールを一つとコーラを一つでは間違いないでしょうか。はい、ありがとうございます。じゃあ QR コードをお預かりしてもよろしいですか。いや、リスナーさんいるよ、帰ってきた。お席のお時間残り20分ほどとなっております。いたします。はい、飲み放題だから飲み放題。いや、リスナーさんはあのあんまり話せないから、はい、何が1000人、閲覧1000人で重大発表。行くかな、あと700人。女子じゃないよ、男の人。お願いします。弁護士、浮気、不倫、借金、脱税、夜逃げ、妊娠、え、財務処理、財務整理。女リスナーは、怒ってた人のこと。お金さえこちらをレジまでお持ちください。お願いいたします。いたします。マリちゃん、ありがとう。女の子リスナーだからあまりコメントできない。なんで、マリちゃんいいよ。俺は女性リスナーも大事だからね。マリちゃん、俺女性リスナーさんはいらないなんて言ってないよ。女性リスナーさんも言ってほしいよ。ただ俺に恋をするなって言ってるだけ。俺に惚れるなよって言ってるだけで、女性リスナーさんは言ってほしいですよ。ただ俺に惚れるなよって言ってるだけで、惚れられるとまたね、あれだから。また問題が起きてる。だから、女性リスナーさんはむしろいてほしいですよ。俺は大事だから。ただ、俺に恋を、恋というか、恋じゃなくてもいいけど、俺にちょっかい出さないでほしいかな。ちょっかい。まあ普通にはいいんだけど、ちょっとさ、まあ例えば会いたいとか、
そういうことを言われるとちょっと俺もね困っちゃうかな、うん、まあ放送上とかではいいんだけど、ダメだ、会いたいとか言ったらダメ、言わないで、会えない。あ、ありがとう。アンチ、え、放送でアンチコメしてないじゃん。ありがとう、ナイス。妄想癖がすごい。何が面白いの、この妄想。コメントしているリスナーが一番理解できない。じゃあなんでコメントしてんの275で。コメントしてる人が理解できないってコメントしてんじゃん。いやだから会いたいとか言わないでほしい俺に。俺はあのネット上の人、ネット上の人物だと思ってあの接してほしい。ネット上の、ね、ネット上の人物だとしてね、ネット上の人物だとして、いや会いたいって今会ってるでしょ、こうやって放送上ね、それで満足できないかな。いや会いたいよって、いやちょっと困るよ、俺今大事な人がいるからそれは困る。俺はスケロクちゃんが大事なんだ、だからやめてほしい。いや会いたい、いやだから会いたいってやめてほしい、会えない会えない会えない、スケオクシャンが俺は大事なの。二股してないよ、あのはっきり言って俺そんな二股なんてできないよ、不器用だもん。スケロクは全部は罹患しても、いや全然いいよ、全然いいよ、だってお金じゃないもん、スケロクちゃん、スケロクちゃんはなんだろうな、血があればいい。スケロクちゃんの血を愛してるんだよ、血が流れてればそれだけでいい。血が流れてる、スケロクさんの体内に流れてる血が好きなんだよ俺。スケロクさんの体内にドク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 と流れてる血が、
それ飲んだら、モスキート。まあ、ちょっとこの枠で終わろうかな。あともうちょっとで。もう出ないといけない。コメント困る。はい、ドリンクでバル用意してないよ。いや、発表しようって、だから閲覧1000人行ってないじゃん。別のホテル、あ、チョコクッキーありがとう。アンチ携帯オワコンにある。1000人行くか今から。あと、な、あと600人、あと700人か。あと700人。お席のお時間残り15分となっております。お願いいたします。あと15分で終わるよ、みんな。あと10分か、僕10分で終わる。まだ圧になるんだ。圧ってどういうこと？どういうこと圧？予算はいつらこれ見えてない。メガホンありがとうございます。全員一人1000人超えたことあるよ。1000人超えたこと、全然1000人は全然超えれるよ。2000人はないから、なかなか2000人1回くらいからな。今日ずっと酒飲んでるだけ。タイトル詐欺っていうか、だって1000人いってないじゃん。タイトル詐欺もないじゃん。1000人いってて言わなかったらタイトル詐欺だけども、タイトル詐欺でもないじゃん。1000人いってないの。言わないから最初から言うなよ。言わないで最初から言うよ。別に俺だから弁護士事務所に行ったって言っただけだよ。あの言えないんだもん。やってね、おかしくないそうですよ。言わないのに言うって。いや、言えないけど1000人言ったら口が滑って言おうかなと思って。
これは俺の潜在写真。カヤクタルって就職したんだよね。正社員ゴミだね。正社員になるとかゴミ、ゴミでしかないマジでゴミだわ。それぐらいの気持ちだったのか、それぐらいの気持ちだったのかお前は。なんで固くなに働かないことを選ばないんだ。俺なんて働けってスケロクシャのお母さんに言われても働かないぞ。それぐらいの意志の固さを見せろや配信者だったら。情けない、配信者として失格、働きに逃げるって。俺なんてすげえめちゃくちゃ配信外でも言われてるけど固くなに働かないぞなあ、スケロクシャのお母さんに言われても。お前はゴミだよ配信者として。カヤクタル中途半端。お前なんてしかも一人暮らしなのに何を焦ってんの。配信で食っていけるじゃん。配信で食っていけるのになんで働くの。カヤクタル配信に食っていけるのになんで働くの。カヤクタルさんダメだよ働いたら。ダメだよね働いたらね。はい、働いてもいい。どうせすぐやめる。リスナーさんの紹介でしょ。どっちが立派なのかわからん。ウーバーやろうかなって言った。あ、言っちゃった。昨日やんでたから。昨日はめちゃくちゃやんでたから。え、カヤクタルって前の工場だろ。リスナーが社長らしい。これは働くのは嫌だね。だってみんなに夜にしか会えなくなっちゃうじゃん。いつでも気が向いたらみんなに会える状況がいいからさ。みんなに夜でしか会えなくなっちゃうからそんな寂しいことできないよ。朝とか夜、昼とか気が向いみんなのことを恋しくなったら配信できるような環境がいいから。
みんながいるから俺は今の俺になれてるけどね、みんながいるから俺は生きていけてるんだ。それを忘れちゃいけないよ、カヤクタルさん。社会が生かしてくれてるわけじゃないんだよ、カヤクタルさん。そういうことですよね。引きか。うわやばい、ちょっと残り1分。うわ1000人超えるか、今あと1分で無理か。クソ言えない、言いたかったのに。もうなんで言わしてくれないんだマジで。おー、言いたかったのに、なんで言わせてくれないんだマジで。なんで言わせてくれないの。いや俺1000人超えたら本当に言うつもりやったよ。いやーもう言わしてくれよ。これは俺悪くないよ別に。ということでちょっとみんな終わりました、ありがとうございます。いやしょうがないじゃん言えなかったの。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。1000人ぶり。700人とかちょっと中途半端にすればよかったから。700人とか。行きそうで行けないぐらいにすればよかったから。700人とかにすればギリギリ行ったかもしれない。